今ね、フォーナイを飲んで、今こうレモンサワーを飲んで、うん、普通にこっちは美味しいな、うん、まあフォーナイもめちゃくちゃ美味しかったんですけど、ね、まあね、あのフォーナイ美味しさがちょっと、うん、あのガンやねんガンやねん、ちょいちょいもう言ってるんですけど、キリンのスプリングバレー、うん、はいはい、ビール、うんうん、美味しいよあれ、美味しいビールだと思います、うん、僕もそれは本当に美味しいビールだと思いますよ、うんうん、ね、キリンのスプリングバレーと、でもそんなもんか、明確にエール系ってそれだけか、うんうん、大手酒造がエールを作るのと僕はもう常に最近声を大にして、わかるよ、住み分けっていう大事だと思うよ、不買運動だ、いやいや、でも美味しいもん、美味しいもんは飲むよ、もかね、うまいもんはうまい、そう、うまいもんはうまい、人間肉料理、はや、はや、ポンポンあの、うん、そこは本当に、うん、その小資本のために残しておきたい、うん、あ、最近の言葉で言うと、僕らだとつい昔はあの、うん、肥沃な野原とか言って、よくやって言っちゃうんだけど、うんうんうん、肥沃な大地ってね、うん、よくやって言ってたけど、うん、今あれだ、あのほら、ブルーオーシャンって言うんだ、そういうブルーオーシャンね、うんうん、だブルーオーシャンはデッドダウトのって感じの意味合いがあるわけね、かもしれんね、うんうん、ブルーオーシャンね、うんうん、サンジが目指しておるからね、だからね、オールブルーですよ、でそのブルーオーシャンにさ、うん、もう大資本で先端組んで取りに行くようなことはやめてくれよってやっぱ思うのよ、うん、確かに大地面白くないよ、まあ確かにそれは言えてるよね、で何度も言ってるし、うん、まあまあ僕ヨジ君にはよく言ってるからあれなんだけど、うん、これラガーならしょうがないよ、うん、そもそもがある程度あの体力のいるお仕事ですからね、うんうん、ラガー作るのは、うん、デカめのポットスチル用意してさ、うんうん、ね、やらなきゃいけないのが、うん、そのビールかもしれないですけどね、うん、で今クラフトビールが流行ってるからっつってさ、うん、安易にでっかい酒造会社がじゃあスプリングバレー出します、うん、キリンさん結構好きやったのに、うん、ちょっとがっかりやな、うん、あ、まあまあ言わんとすることは分かる、まあでもだよね、癖のあるものを作ってなんぼのエールやそうなのよ、うん、癖のあるものを作ってなんぼのクラフトビールや、うん、それで言うとスプリングバレーはどうしても上品なものにしかならないからさ、うん、なんやろ、あの基準点にしかならないビール、基準点があることに入る可能性があるよね、スプリングバレーがあるからこそエールビールの、あの際立ったものが、ああこれはって中心点が、うん、中心点ができたわけや、スプリングバレーというそういう考え方ね、もうまあそれもあるんかなと思う、それはうん、そうだな、うん、でもそれギネスでよくないかい、でもあれ中心点じゃないで、あいつはやつは違えぞ、違えかね、最近ね、うん、まあそのスプリングバレーもしかりなんだけど、うん、ベンチャーとか中小企業とかがアイデアでいろいろやって当たりを生んだら、うん、まあこれはもう資本主義社会としてしゃあないんかもしれんけど、大資本はかっさらっていくじゃない、うん、そうやね、うん、それがちょっと悲しいなと思って、うん、まあそれはあるよ、大資本がかさらっていくのは、平準化されて一定の品質が担保されて、まあ消費者の側からしたら美味しかったり使いやすかったりっていうのが、あの廉価な値段で得られる、うんうん、これは非常にいいことなんやろうけど、面白みっていうのはなくなるし、なるほどなくなる、何よりこの流れが続くと、うん、それを作ろうって思う野心家が少なくなるんじゃないかな、まあそれはあるよね、うん、仮に自分が今の時代エジソンだったとして、うん、あエジソンじゃないわ、あのベルやったとして、電話を作ろうって一生懸命電話作っとったけど、でもどうせ KDDI とか D ドコモに持ってかれんねんなって思うとやる気もなくなるやん、まあね、でもこれがね、そうなんやけどさ、やる気もなくなる、資本主義って代表資本が重なっていく、まあ、もっともな話でそういう話やねんか、資本主義のエグさが出てる気がするやんか、うん、でもちょっと視点を変えるとさ、中小企業 の, あの従業員100名、うん、家族経営、うん、でエールビールを作りました、うん、家族経営ってあの経営がね、うん、経営の家族、まあ、親族会社っていう親族会社で、エールビールを作りました、大儲けしました、うん、となると100人で分けるわけや、うん、だったら利益の大半を10人が持ってって、うん、で当然あの使える人間にはちょっと給料を高めにしたりなんかいろいろして、うん、みんなで分担をするわけよ、100人で分ける、うん、
もちろん株主がおったら株主にももう込めるってなるけど、うん、まあそれは親族経営っていうのはその親族イコール株主やから株主やからさ、そうなってるよ。じゃあ大企業になりました、ね、うん、1万人いますと、株主10万人います、うん、還元します、利益儲けたけども1人給料が1万ありました、うん、あの、そうね、経営陣10万の見入りが、うん、あの上がりましたと、株主に一時金として、あの今まで 1% 還元やったんが同じ 1% でも5000円ずつ増えます、一株に、いやいや5000円も増え、あの一株に対してあの、3円ずつ増えます、うんうん、一株に対してね、どっちがそうか社会に流通するか、流通するかっていう話になるわけや。あの大企業という共産性、うん、もちろん共産主義って国単位で製造してみんなに分配するっていう一番大きい思想やけどさ、その事前の策っていうのは大企業っていう思想、うん、日本の社会主義ってそれ、日本が最も成功した社会主義っていうのは実はそれで成立してて、そういうことだよね、うんうん、企業単位の、うん、どうぞ、あの経営者が山ほど持っていかへんっていう前提があるんだけどな、うん、そこにその持っていかへん理由が美徳っていう何ともあやふなもんで成立してるんやけどさ、これってなんとなくね絶妙に不思議な答えになるよな、うん、バランスの取れた答えになる、答えになる、ね、いや俺もそら弱小企業が生き残るためのパイをお前らが奪うなっていうのも分かんないけどさ、うん、それは分かるんやけど、山それは実は山っ気のある人間に対する後押しになってると、山っ気に対するフォローであってさ、実はあの一般市民に対するフォローにはなってないっていう、マクロな目で見てる、マクロ、非常にマクロな目で見るとそうなるっていう、なんとなくね、あの社会主義者の古代文の答えと逆の答えになるっていう、あでも僕のこのエールビルに関してはもっとそこまでいかない、もっと単純な話で、単純にあの小資本は作れないんだよ、ラガーがね、そうね、だから大資本にはあのブームに乗っかって、うん、安易に動かしてほしくないと、まあ、言い方悪いけど、うん、小資本でも作れる安易なものを作るんじゃなくて大企業なりのクラフトを、うん、そうね、あの作ってほしいっていうのが、うん、そうスタートやね、そうやね、うん、まあ本当だよね、俺もそうは言うてるけど、あの今の話は俺も雑な話をしたい、雑な話やね、なんか大きいマクロすぎる話をしたけどさ確かに分かる、おっしゃる通りで、ウイスキーの語源、あ、はい、ウイスキーかな、あの風邪をした結果変わったって話あるやん、ウイスキーじゃないものにするってこと、ね、お酒に何かのあれで、いや風邪をすることによって風邪逃れで生まれたものかっていうのはたまにあるよ、まあ多々あるよね、多々ある、例えばあのお酒で言うと第3のビールなんかまさにそうだし、今のリアルタイムで言うと第3のビール、うん、あの発泡酒だし、瀬戸焼き の切り込み入れるやつ、瀬戸焼きの切り込み入れるやつ、あの茶碗ね、瀬戸物、はいはい、の台の部分に切り込み入れる、うん、台のところに切り込み入れる、あれはあの大衆性を出すため、いわゆるあの二級品やから切り込みが入って、はい、切り込みが入ってるから二級品ですっていうのにできた文化になる、うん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 、そういう課税対象やからとか規制があるからって生まれたものの美しさっていうのがあると思うね。お上の目を盗むために、ね、盗むためにやった文化っていうのは庶民の知恵の総結集みたいなのがあるよね。そうそう、でそれで際立つものもあって、ウイスキーが大変そのはずで、うんうんうん、アイルランドがなんかで差別されながら課税されながら作ったっていう、いう話だった気がするんだけど、もうちょっとね、あやふや、うん、まあ所詮マスターキートンベースやベースだよ、うん、だからそういうのがあるんやけど、それっていうのはあれか、ああ猫の名前がウイスキーやったな、そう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 、あの回じゃあベスだベスベスだ、うん、だあの回の時の話やねんけど、結局それの良さがあって、で結果あのスプリングバレーのひどいところっていうのは、エールビールでクラフトビールを流行らそうって言って努力してみんながやった結果、そこに乗っかった大手企業っていうのは美しくない、ね、俺に言わせると、うん、これね、JAXA が軽自動車作ってる感じやねん、そうやねもうそんなお前軽自動車、まあ、お金も集めなあかんから、そう、その
軽自動車売って、ええもの作ってお金集めて、それで H3 ロケットって分かるけど、できれば H3 一本で行こうよ、行こうって思うじゃん。そう。うん、でもまあ、それは鈴木ダイハツに任そうよ。そうそうそう。トヨタですら、ダイハツに任せねえんやから。インドで大人気の鈴木が今度からジャクさんになるのも嫌や。嫌や。いやまあね、ほんまの話は、ダイハツのような車がトヨタは作られへんからね。うん、鈴木とダイハツの力っていうのは尋常じゃないかな。尋常じゃないか。技術力がね。うん、そう。確かに、ことクラフトビールに関しては、大手は手出すなと思うな。確かに。頑張って気づいたシェアやで。うん。頑張って気づいてんねん。エルビールっていうのは。そうそうそう。うん、僕らね、サントリーさん、うん、まあ言ってしまうと、サントリーの飲み物ってそんな好きじゃないねんけど。うんあこれサントリーだけどね。サントリーね。好きな話があって、うん、戦後すぐの時に、うん、鳥居さんが鳥サントリーの鳥居さんが、うん、鳥居さんがね、新次郎ね、幹部、うん、と話をしてた時に、うん、まあ言ったら一面焼け野原なわけですよ。うん、戦後すぐの、ね、大阪、うん、でその時に幹部の人が大将これもこんだけ焼け野原の地面、うん、でも今しっちゃかめっちゃかやから今ここの土地全部買いなはれ買いなはれ、うん多分ね、坂田幸三さんっていう人だと思うんだけど、うん、その幹部さん、坂田幸三さんが買いながれって、これ言っといたら、いずれまた当然、地面って値上がりすることが、なりますって言った時に、鳥居新次郎さんが、うん、ああ、確かにな、坂田さん、すごい、そりゃそうですわな、でもな、うちらは地面屋やない、うんうん、酒屋ですってって言った話。そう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 ね、それはかっこいいんだよ、道島からね、道、うん、島のビルからこう下を見ながら言ってるわけだ。うん駅ビルのあの周辺の話じゃないかなと。飛鳥村？飛鳥村かな。旧飛鳥村。旧飛鳥村かな。あの道島の道島から見たらあそこ見えるやん。あそこ焼くのかな、うん。あの子にバラック立ってたやん。うん、大阪の市政史上一番の難所に手をつけろって言った。そういう、ね。そうそうそう。あそこだって結果あそこの土地の持ってた人ってあんまうまいうまみを持ってへんと思うね。そうだろうね。うん。呼んでたって出るけどね。めんどくさいどこやったの。めんどくさい。うん。だってまだちょっと引きずってあるからさ。そう。すごいよね。我々が生まれるはるか前の話やのに、ね、まだかぶり続けてる、ね。かぶり続けてあるからね。うん。要はから占いの館とか入ってるやん。あれもあの辺の言うたら。闇市の人の利権なんだろうね、うん、そうそうそうだからやっぱり一ビルはちょっと今でも何やろ照明ちょっとは来ないからねそうやねイメージなんとなく、ね、なんとなく、うんうん、あそこ一ビルにはね地下1階に喫茶マズラさんがあって、うん、昭和というものを根強く色濃く我々に伝えようとしてくれてるやん、うん、マズラさんはほんまにそうやろなあれな売っ払ってないよね、うん、権利だけ売っ払ってるとかそんなことかいあのマズラさん1回入った時にマズラさんの前か店の前か店の中かちょっと店の前の可能性もあるけど旧飛鳥村の写真とかがパネルで飾ってあるやっぱそうやろねと思うよ思うよあれは、うん、あそこに手つけへんかったらあの鳥居新次郎は正しい気がするあんなめんどくさいとこ手つけてどないしまんねんさっき言ったその坂田さんは基本的に学生時代がもう赤の運動してた人やから、ね、そこからの転校でサントリーの重役になってる人やから、あの頃は微妙やなサントリーじゃないことぶきやな、いろんなものの手で手札は全部知ってはる人やから、ねうん、僕が話をつけたらあそこ全部出ていきますって可能性あるからねあるよね本当その可能性あるもんね思った以上にグルい話やなだけど鳥居さんには一括されとって、うん、うちらは地面屋やない酒屋やってほらまあほんまか嘘かまあ分からへんしそ妄想やけどさそれをやるサントリー嫌やなやっぱり地面通う違うあそか村を整理する多分、うん、鳥居新次郎さんから見たら、うん、飛鳥村で生活してる、うん、庶民の人、うん、まあ僕らみたいなもんですよ結局が一番のお客に見えたんじゃないかな。お客さんやもんね。うん、国産の綺麗なウイスキー作って、うん、まあトリスだけどさ、作ってやったときに、みんな飲みに来てくれる。そうそうそう。飲んでくれるのは、やっぱりそういう庶民なんだよ、我々みたいな、うん。ね。そう。そういうところが鳥居新次郎の偉いところだよね。かっこいいところや。かっこいいところや。うん。
ほんまもんだけを作ろうと思った、うん、竹鶴さん、うん、ほんまもんだけを作ろうと思った竹鶴さんの心の狭さをねでも白状すると、僕はあのサントリーさんのビールはあまり好きじゃないし、うん、でウイスキーも、うん、あーね、ジャパニーズウイスキーでね、響きで山崎、うん、それも素晴らしい、素晴らしい、美味しいんだけども、やっぱり良いち好きだよね。良いち好きやで、美味しいよ、美味しいよね、美味しい、うん、でビールは結局ね、あのビールとウイスキーはいかんせん北海道に持っていかれてるから、そうそう、フォロワーあるね、あの人は伊達に毎日試されてないの試される大事、試される大事、毎日毎日試されてる、試されてるからさ、うわ、裏庭にヒグマが出た。何なの？なんで、なんでそんな。黒船？ベリー。ベリーシート。懐かしいね、これ。ネットミームで。そう、まあ、そうね。わかるけどさ。竹鶴さんがね、ほんまも求めるのはあれやけどさ、ソリーシーっていうのはやっぱ商売系で、商売系って非常に悪く見えるやんかさ。でも庶民の味方でもあるわけ、うんうん、品質のいいものを廉価でね、品質のいいものをちゃんとしたお客さんに届けるっていう竹鶴さんの指導と、品質が悪かったって言って伸びりゃ一緒やねんから庶民に届けるっていう鳥居信次郎、そんなことはないな、語弊がある、語弊がある、品質はいいお酒です、いいお酒です、でもなんとなくね、今我々居酒屋に行くじゃない、うん、やっぱり関西在住でしょ、大阪在住で居酒屋入るじゃない、ハイボールを頼むでしょ、まず書くじゃないですか、で確かにこう飲んで、まあなるほどこういうウイスキーかっていう感動はないよ、ないんだけどくそまずとか思わないじゃないですか、あハイボールってこういうもんなんだ、そうそうっていうのがもうゴールベースとして書くっていう、書くっていうね、書くハイっていうのもね、うん、なっちゃってるじゃん、そうそうそう、やっぱり鳥居信長の偉大さ、偉大さ、これ本当に偉大さだと思う。